忙しい中、お集まりいただきまして本当にありがとうございます。私はこの宗像市に来させていただくのは初めてですけれども、先ほどもありましたように、祖父母が、こちら福岡県の出身ということもありますし、私の師匠であります石井先生も福岡のご出身ですので、やはりその対局はですね、結果をともかくとして情けない子は受けないなという思いはありますので、そうですね、この歴史ある宗像市、素晴らしい対局場で、精一杯自分のベストを尽くして、悔いのない対局ができるように頑張りたいというふうに思いますし、皆様に喜んでいただけるように精一杯、自分自身の全てを出し切れるように頑張りたいというふうに思います。本日はありがとうございました。